小錦麻吉40年うい来日祝いよあーどすこいどすこいあーあーあー昭和38年大晦日か楽園ハワイの七栗で産声あげし怪談人高見山に見初められ高砂部屋に入門の57年初土俵見知らぬ日本で猛稽古辛く苦しい毎日を圧巻怪力駆け上がる、はい、翌年秋には十両で翌々年には新入幕ダンプトラックの異名にて、はい、出世街道まっしぐらハワイの黒船と騒がれて、はい、相撲厳しさ思い知る幾度とふるさと思い出し玉の汗と涙する、はい、それでも腐らず立ち上がり初心を思い出したなら、はい、誇り高く力強く心優しさを忘れずに平成元年、はい、外国人初の大関と、はい、九州場所での初優勝それも三度飾りたり、はい、砂取り挑むも涙飲む6年2月日本国籍取りたるも大きい怪我にも悩まされ9年惜しまれ引退しその後も持ちたる才能で、はい、タレントアーティストと愛されて NHK 教育番組の日本語で遊ぼうでは、はい、この国民愛され子にちゃんと、はい、今なお残る人気ぶり祝いの40周年目前に、はい、最愛の父がこの世を去り深い悲しみ乗り越えてそばで支える妻千恵さん社会や地域の発展
展と人のつながり大切に、日本とハワイの架け橋に全身全霊捧げます。本日おいでの皆様に心からなる感謝にて熱く御礼よほほほほい、あああああああ申しますよ。あのすかい、のすかい。ああ、ふるさとハワイも良いけれど、相撲にかけた人生を未来につなぐ人生に、ハワイと日本の精神でアロハマハロ、アフイホー、アフイホー、アロスカイ、アロスカイ。皆様、ご堪能いた